こんにちは。阿蘇市食生活改善推進協議会南の支部です。今日は旬の株を使った簡単な煮物を作りたいと思います。早速お願いいたします。よろしくお願いします。お願いします、はい、株なんですけど、はい、根元から 3,4 センチぐらいのところを、はい、この茎の部分を残して切ります、はい、あ、これどうして 3,4 センチぐらい、根元から切ってしまうと、うん、あの皮とかが柔らかいので、うん、煮崩れを起こしやすいので少し切っておきます。そしてこの、はい、あの茎の根元のあたりに土などが入ってますので、はい、ここをきれいによく洗うのが今日のポイントになります。そうなんですね、はい、切っていきます、はい、あ、株真っ白ですね、切るとね、すごい白い、綺麗だ。油揚げを4人分で2分の1枚使っています。4人分で2分の1ですね、はい、もう最初にまず煮立たせる前にもうこう入れるんですね、はい、入れて、あ、株も揚げもですね、はい、一緒に入れて、はい、そしてこれで落とし蓋をして煮ます、はい、あ、はいはい、こんなやってまだ火にかける前に全部材料と調味料を入れてしまいます。さっき株を煮ている間にあららあららあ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 らちょっとこれ何ですか、これ何でしょう、これさっきなんか残ったのかな、何ですこれ、大根の葉っぱ違う、これは株でしょう。そうだった、これさっき株についてた葉っぱですよね。そうだったそうだった、これもったいないですよね、岩下さん。なんかちょっとなんか作ってもらおうかな、なんか作れる、作れます、わ、作ってもらおう、お願いします。じゃあ、うん、株の葉の炒め煮、株の葉の炒め煮、あ、じゃあよろしくお願いします。これでどんなのができるんでしょうね。はい、丸ごと株と株の葉を使って、丸ごともう捨てるとこないですよね。ないですね、ゴミが、はい、皮も剥かないし、ね、すごい、皮も剥いてないですね、うん、できましたね、はい、美味しそう、ご飯と一緒に食べたら美味しそうですね、本当ね、美味しいですよね。カブの葉の炒め煮ができました。じゃん、美味しそうです。はい、あ、そろそろカブの方が煮上がりましたので、はい、あの移したいと思います。なんか白かったカブがもう、はい、ね、透明になって火が通っています。カブ、ね、はとても柔らかくてデリケートなので、はいはい、お皿に移すときに気をつけて持ってください、はい、本当に見た感じも柔らかそうで、ね、油揚げの匂いがとてもいいですね、うん、すごくさっきからいい香りがしてるもん、食欲をそそる一品だと思います、はいはい、簡単な株の煮物ができました。はい、心も体も温まりそうな株の煮物です。ぜひどうぞ。お正月明けの疲れた胃にもぴったりですね、はい、あ、そうですね、はい、ぜひ皆さんもお試しください。作ってみてください。いただきます。あ、柔らかい、ちょっとこれこんなにスッとお箸が通りましたよ。うわー、これです、こんなにふわふわです。ちょっといただきます。うん、とろけます、おいしい、とろけます、すごくちょうどいいです。この薄味がやっぱり株の味が引き立ちますよね、うん、こう、うん、醤油とか入れすぎちゃうと黒くなってて、うん、また脂肪分がちょっと悪いかなって思うので、ね、地産地消では阿蘇市で窯を開いていらっしゃる方に器を提供していただいています。今回は阿蘇市乙姫にある東坊楽さんの器を使用しています。楽さんではガス釜と
巻き釜を使って焼いており、巻き釜でできた器は同じものが一つもなく趣のある器となっています。